皆さんこんにちは、次女のマリナです。今日はいちごのショートケーキを作っていきます。おばあちゃんの誕生日なのでニーナと2人で作っていきます。まず卵に砂糖を入れてよく混ぜます。湯煎にかけて砂糖を溶かしながら卵が40度前後になるまで温めます。バターと牛乳も一緒に湯煎にかけて40度以上に保温しておきます。次に卵を泡立て器で泡立てていきます。最後の方は低速にしてキメを整えます。爪楊枝の先1センチくらいを刺して倒れなければ OK。 ふるった薄力粉を入れゴムベラで大きく混ぜます。粉がなくなったら温めておいたバターと牛乳を加えさらに80回から100回混ぜます。78、79、80。はい、じゃあそこに入れましょう、はい、準備しておいた型に生地を流したら型ごと落として表面の大きい気泡を消します。はい、ここ入れてください。はい、じゃあ行きましょう。160度に温めたオーブンで焼いていきます。いってらっしゃい。いってらっしゃい。はい、何分って書いてた？30分ぐらい？33から38。33にしましょう。いきます。はい、いい感じで焼けました。焼き上がったら20センチ程度の高さから落とし、熱い空気を抜かします。網の上に逆さにしておき、粗熱が取れたら元の向きに戻して冷まします。次はトッピングです。生クリームを8分立てに泡立てます。いちごは上にのせる6個を残して側面に飾るものと中に入れるものを切っていきます。スポンジを切っていきます。緊張するな。まず平らにするためにそこの生地を薄く削っていきます。同じ厚さになるように生地を2等分にスライスしていきます。きれい。美しい。美しい。生地を回転盤にのせシロップをたっぷり塗っていきます。生クリームの中央だけを固く立てスポンジにのせていきます。パレットで慣らしたらいちごを並べていきます。
上からクリームを重ねて形を整えていきます。もう一枚のスポンジも重ねてシロップを塗っていきます。全体にクリームを薄く塗っていきます。緩い状態のクリームを流しパレットで慣らしていきます。押せ下に落とすな。おーね、そう上手うまいぞ。よし、バッチリです。バッチリじゃないですか。うまっでしたと。飲んでいいと思います。はい、じゃあこれでちょっと冷やし固めましょう。はい。残ったクリームは固めに立てて絞っていきます。え、無理や。もうちょっと浅く。OK。 薄くスライスしたイチゴを側面に飾っていきます。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。